はい、皆さんおはようございます。懐かしのふるさとのお散歩編、今日はね、板島市大垣町人の瀬の農道をね歩いてますよ。こっち方面にね、夢タウン泉がそこへちらっと見えます。あの白い大きな建物がね、あれはエディオンですね。はい、今ね、人の瀬のあの農道のね上の方、今日はね母とね散歩しております。小鳥のね鳴く声だったり、やっぱ空気がいいですからね、気持ちがいいですよ。ここらもね、綺麗にこう草を刈って、整備がね、ちゃんとされております。私久しぶりですね、このコースは。気持ちいいですね、やっぱり山の上を歩くっていうのはね。今日は母上ショートコースで降りますか、ここからね。はい。皆さんも軽い運動とかされてますか？すごいね、運動はね、健康に直結しますんでね、ぜひ軽い運動をおすすめしたいと思います。さあ、それではね、今日はちょっとショートコースで、ここからもね下っていきます。向こうに夢タウン泉が見えますね。はい、板島市で一番大きなねショッピングセンター、夢タウン泉さんです。あの家、屋根にソーラーパネル貼ってますね、小さいの。あれは電気を生むパネルでございますね。漆喰の色が美しいですね。日本家屋、素晴らしい。さっきね、雪がね、ちらちらっとこう降ってましたけど、今止んでます。まあ私もですね、母も、趣味は一応スキー、冬はねスキーしてますから、もう少しね雪降ってほしかったんですけどね。今シーズンは、1月に長野へ母と行きまして、3日間スキーをして、であとこっちの広島からはですね、島根県の瑞穂ハイランドへ、2回ですか、二度行きましたので、まあ日にちにすると合計5日間スキーをね、今年はやりました。まだですね、時間券買ったので、まだシーズン時間券残りが13時間も余ってますけど、もう多分今年はね、行ける機会がね、もうないと思うんですね。この日曜日まではね、スキー場も、今日から雪がちょっと降って状態がいいと思うんですけども、私火曜日ならね行くチャンスがあったんですけどね、ちょっとね母親が、少し、夜がね眠れてないということで、ちょっとね広島の方のねちょっと病院にねちょっと行ってみようかなってかも考えてるんですね。あがいております。健康を探してね。まあでもこうやってね、朝、
母も頑張って歩いてますから、すごい努力だ、努力重ねてますから、皆さん復帰を待ってくださいね。なかなか今頃ね、民謡もできんようになって、この間ね、母上また新しいコメント入っとったよ。母が斉太郎節、ケイケイさんがね、お母さん上手に歌ってますよって。うん、あれはね、違う人がくれとったんよ。あ、トムコさんだね。あ、そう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 、ケイケイさんからも入っとったっけ。また返事頼むね。ね、はい、懐かしのね、ふるさと散歩、母がですね、粘ってますから、また健康に戻りたい、その一心でね、また健康に戻ってね、民謡を一緒にやろう、そういう思いをやっぱり持ち続けていると思います。今ね、水仙が皆さん綺麗ですよ。すごいね、咲き誇ってます、いろんなところでね。この花ですね、水仙。はい、はい、こちらがですね、人の背の神社、神社がね、この白い家の奥に神社がありまして、はい、今から下っていきます。で、向こうのね、ピンクのマークが有名タウンですね。中国地方、そして九州はね、福岡県とか、幅広い地域に点在している有名タウン。大きなスーパーでございます、この辺ではね。いや、今日ね、風冷たいですよ。今ね、私右手が素手になってるんですけど、ちょっとこれ、手袋はめよう。冷たい。今日の撮影はですね、いつもだったらね、ライブで撮影するのやってるんですけど、月始めはですね、ちょっとギガの消費ができませんので、携帯による動画撮影を行っております。で、これをですね、また YouTube にアップしようと、こういう作戦です。このね、ふるさとのね、散歩の映像をですね、喜んでくださる視聴者の方がこの間おられたのが分かりましてですね、で、撮影させてもらってる。まあ、これが見たいって方はね、少ないかもしれないんですけど、まあ、その、昔、このね、人の姓とかを知ってる方がですね、懐かしいと言ってくださってですね、じゃあ、時々、アップしてみようということで、やっております。で、まあ、大体ね、10分くらいを目処に、作っていこうかなと思ってますので、もうあとね、1分30秒ぐらいしか残りがありませんが、この懐かしい風景ね、楽しんでいただけたら、私の住んでるふるさとがですね、こんなところですよっていう、江田島市はこんなところですよっていうのを皆さんに見てほしくて、はい、ここのね、人の背もね、いいですよ。夢タウンとか、あと富士山ショッピングセンターとかね、ショッピングセンターがね、大きいのが2つもありますから、で、エディオンっていうね、電化製品屋さんもありますんでね、一応、この人の背はね、江田島市の中ではね、結構、まあ、都会に近いというか、まあ、便利な場所ではあります。もしね、江田島に移住を考えている方おられましたら、この私の住んどる人の背にもですね、空き家とかもいっぱいありますからね、また市の方へね、相談していただいけたら紹介してくれると思います。はい、とってもね、おすすめな、素敵な場所ですよ。民謡サービスもね、うちのアイランドへ来ていただいたら聞かせることもできますから、皆さんぜひね、民謡サービス聞きたいですって来てくださったら、私一人でもやりますから、よろしくお願いします。はい、じゃあ10分が経ちましたんでね、この辺で皆さん
今日のところはありがとうございました。どうか良い一日をお過ごしください。それではまたね。失礼します。